はい、こんばんは。仲良しトリオ。今日も可愛いですね。なんて仲いいトリオなんでしょうか。可愛いですね。仲良しで何よりでございます。ね、はい。最高の瞬間でございますね。はい、これは癒される瞬間でございます。よし。じゃあご飯食べようかね。はい。食べます。またね。